い、アドビーコミュニティエヴァンジェリストの1位です。このチャンネルはプレミアプロの様々な情報を共有していくチャンネルです。特にですね、バグですね。バグ撲滅を目指して、いろいろ情報を集めて、共有してということをやってるんで、ぜひよろしければ、チャンネル登録いただけたらと思います。今回はですね、トラックマットキーを使って、ワイプを作ってみようかなと。まあ、よくテレビとかである、メインの画面を映しつつも、右上の方に、まあ、それを見てる人の顔が表示されるとか、そういうワイプ画面の機能ですね。ピクチャーインピクチャーと呼ばれたりもしますけど、それをプレミアプロでやる方法をご紹介できたらなと思っております。プレミアノート。はい、ピクチャーインピクチャーですね。まあ、僕、これ、よくこれで編集してて、僕の顔を右下に入れてたりもするんですけど、こんな感じですね。はい、この右下の部分ですね。まあ、メインの画面に対して、まあ、ちょっと小顔を入れて、みたいなことができたらと、いうことですね。まあ、これトラックマットキーというのを使うんですけど、まあ、ちょっとそれ以外にも、ちょいちょいパーツを作らないといけなかったりするので、それからご紹介できたらなと思います。基本的にはこれですね。トラック2とトラック1にそれぞれ素材、クリップがあって、トラック2の方、上の方にメインのこの画面があって、下の方に、下の方にこの人物が入っていると。こういう状態ですね。こういうふうに2段に積み重ねています。そしてさらにその上にですね、一つ仕掛けをしないといけないんですけど、今回、まあ、フォトショップでも作れるんですけど、プレミア上で作ってみたいと思います。このグラフィックウィンドウを開きまして、レイアウトですね。ここに作ってみたいと思いますが、エッセンシャルグラフィックスで、丸の小顔を入れる丸の、形を作ってみたいなと。ペンツールの楕円ですね。楕円ツール。これを選択して、この辺にシフトを押しながらドラッグすると正円になるんで、こんな感じかな。この円、この辺って、こんな感じですね。これで、このクリップが、この丸だけのクリップですね。下を消すと、まあ、こういうことですね。丸だけのクリップを作ります。で、丸以外の部分はこう、透明化してて、下が見えるようになってますね。この状態にします。もう一回タイムライン戻りますが、この状態ですね。この白い丸が、このクリップですね。で、今これ僕、とりあえずトラック4に置いた状態にしてますが、こっからですね、メインの画面、このトラック2に置いたメインの画面に、エフェクトをかけます。エフェクトパネルの、キーイングですね。キーイングの中にトラックマットキー。トラックマットキーを適用すると。はい。ここに来ましたね。エフェクトコントロールのトラックマットキー、これですね。で、ここで、マットですね。マットの部分を、マットの選択肢を、ビデオ4にします。先ほどの声援を置いたトラックですね。このビデオ4、トラック4を、指定すると。トラックマットキーで指定すると。そうすると、この丸の形に綺麗に抜けましたね。なんですけど、これ逆ですね。メイン画面の方が今抜けてる形に丸の中に入ってるんで、これ逆にしたいというときは、トラックマットキーのこの反転、これのチェックをオンにすると。あ、よかった。よかったよかった。これで、大きくメインの画面が出て、丸く人物の画面が出てる。あとは、この人物の画面、人物のクリップを選択して、エフェクトコントロールでモーションをクリックした状態で動かすと。よいしょ。サイズも動かすと。こういうことですね。このね、円の部分にうまいこと顔が入るようにして、サイズと位置を決めてあげて。そうすると、再生するとこんな感じで。うまいことワイプ画面が。もちろんこれ、円じゃなくても四角でもいいし、ある程度まあ、フォトショップでデザインつけてあげてもいいと思うんですけど、基本まあ、グラフィックで形作ったところを、トラックマットキーで、そのトラックを指定して抜いてあげると。あとは反転オンオフ。うまいことはまるように、自分の指定形に、はめてあげると。もちろんこの円のグラフィックを上にも、右上に持っていけば、右上がワイプになったりとか、いろいろ、ね、カスタムして自分のやりたいようにできると思うんで、ぜひこれ使ってみていただけたらなと思います。
プレミアノート。はい、みたいな感じですね。今回まあ短かったですけど、トラックマットキーを使った、ワイプ画面の作り方ですね。はい、結構ねこれよく使われる手法ではあるので、ぜひ使っていただけたらなと思います。トラックマットキーはねまだまだいろいろ使い方があるので、またご紹介していけたらなと思ってますが、まあ、こんな感じで小さな Tips も紹介していけたらなと思うので、もしこんなんが知りたいとか、こんなんできないかということがあればコメント欄に書き込みいただけたらなと思っております。もちろんですね、バグの方も随時募集しておりますので、そちらもよろしくお願いします。また次回お会いしましょう。ありがとうございました。We are born again. Open your heart. Spend this time in your head.